せっかく二人きりになれるのだったら、もう少しムードのある場所が良かったわね。悪い。どうも、俺はこういったことが苦手なんだ。こんなところに呼び出すなんて、愛の告白かしら。まあ、そんなところだ。そのぶっきらぼうな言い方、あなたらしいわね。いいわよ、一緒になってあげる。だが、それ以上は言わないで。私はあなたのことが好きだった。そんな私のことをあなたは選んでくれた。それでいいじゃない。長さは関係ないわ。どれだけお互いを必要とすることができたか、それが大切なの。私の父と母がそうだったから。でもそれまでの間、たっぷりと楽しませてもらうわよ。覚悟してね。運命って悪いことばかりでもないって思わない？だってあなたとこうしていられるんですもの。ただ触れ合うだけで肌のぬくもりを、大切な人を感じていられる。これってとても素敵なことよね。今になってようやく自分が生まれてきたことの意味を知ることができた。父と母は幸せだった。だから私がいる。尻尾はあんまり触っちゃダメよ。特別な人だけにって決めてたんだから。でもあなたは特別な人だから。いいわよ、心ゆくまで楽しみましょう。